んで、またこっからか。まあ、とりあえず DD さえ出してしまえば、まあどうにかなる風潮あるよね。待て。なんか2頭を追うものは1頭も得ずみたいな状態になっていたな、今。ほい。まあ、予備の命として、しばらくドンキー使っていくか。やっちゃった。ドンキーの天下も一瞬だったな。よし。で、うまい具合に、ま、やり倒して。いや、見えない見えない。ジンガー地帯か。ここさっきちょっと真っ暗になってたよな。うわ、危な。はいはいはい、マンキーいるね。オッケー。一撃死。からの、バナナはいらねえんだ。ここいるよね。はい。突破。おー、なぜかびっくりマークついてる。ありがたい。で、キャンディーコング。一応セーブしておいて、もう 92% だよ。大詰めだね。で、最後のステップ。まあ、いわゆる一番難しいステージなんだよな。で、こいつが、樽でしか倒せないタイプのヤクザ。で、この下に、見えてないけどプレートがあって、最初のボーナスステージ。ここもなんか、ステージの最初と最後にボーナスがあったような記憶がある。もう一個あったかもしんないけど、あんまり覚えていない。で、ゴリラ出して危な。今絶対当たったと思ったんだけど、ここな、まあ、言うてでもそこまで難しくはないよね。吹雪の谷と比べれば、まあ、あれはちょっと比べちゃいけない対象なのかもしれないけどさ、まあ、基本的に多分ディディの方がいいとは思う。いや、ものによるかな。ステージの後半は、樽じゃないと倒せないヤクザが出てくるから、そいつの対策をするのであれば、ディディを操作キャラにしておいた方がいいんだよ。これ当てるの難しいからな、ドンキーだったら。ただ、ステージの前半は、このアルマジロが出てくるから、またちょっと話変わってくるよね。アルマジロが出てくるんだったら、ドンキーの方がいいような気もすんだよな。こうやって一撃で倒せるからさ、丸まってても一撃で倒せる分ドンキーの方が有能な気もするけど、まあ、しばらくはちょっとドンキーの命使うか。あのアルマジロ結構転がってくんな。ちょっと画面にチラッと見えただけ肝が冷える思いをしたぜ。で、落下死させて、中間らしきものが見えた。んで、まあ、DK バレルは別にいらなかったんだけど、はい。はい。で、はいして、右。まあ、基本的にリフト乗り継いでいくだけのステージだから、あー、そうそう、こういうね。こういう輩がいるからドンキーの方がいいんだよっていうお話。足場の狭いところでローリングでしか倒せない敵とかが出てきたらやっぱ不便だからな。一応バナナも回収して、あー、いるね、ヤクザ。ちょっと一応ディディに変えとくか。あー、乗り継ぎタイプ。いや、樽持ったまんまタックルうまくかませられたかなと思ったんだけど、ダメだったみたいね。待って、ディディじゃない方がいいな。ドンキーで行こう。もう最悪、なんかダメージ食らって、ディディと交代するみたいな状況になった方がいいのかもしんない。
だよね、このデブが出てくることを俺は忘れちゃいなかったぜ。リフトの節約をして、あー、いるな。やばい、行こう。ドンキーでも行けるっていうところを見せてやるぜ。いや、しっかりね、こうやって投げてしまえば大丈夫なんだよ。まあ、最悪相席してもどうにかなるしな。やっ、くそ、あ、リフト復活すんのかよ。リフト復活するんだったらそんなに生き急ぐ必要はなかった。やらかしたな。で、うまく仕留めて、ほいほい。あのヘルメット野郎がいるからやっぱドンキー安定だよな。まあ、ローリングでもまだ倒せるから良心的っちゃ良心的なのかもしれないけど。で、こっからだぞ。 OK、 これで倒せなかった時の絶望はないからな。ほいほいほい、気持ち早めにぶん投げて正解。よし、あとはもうディディ、この命はしっかりと紡いでいくんだ。ああ、大丈夫なのかな。え、お前かよ。待て待て。ああ、しまっ、多分だけど、だよね。覚えてた。覚えてたぜ。で、エンガードのエンブレムも、これは別にいらない。多分外れ。よし、オッケー。で、うまいこと外れ引いて、これで最後のステップは多分いけてるはず。びっくりマーク来い。オッケーオッケーオッケー。で、まあクランキーコングの話も聞いてるか。おお、この前やったバナナのお礼をもっと来てくれたんじゃなさそうじゃんの。よいか、間違えるないぞ。弟もヒゲ親父よりわしの方が主役だったのじゃ。今のバナナの下りしか目新しいあれがないよな。もうこいつからもらえるヒントは、回収できるやつは全部回収したような気もするぜ。なんか別の役に立つようなヒントねえか。よく見ると上や下にチラッと見える樽があるの。あったね、熱気の森とかそういうところに。この頃は忘れようにも思い出せんし、覚えておらんことは忘れてしもうた。歳かの。まあそれは歳だろう。クランキー爺さんは健在だけど、リンクリーは死んじゃってるからな。で、キングクルールというのは敵はみんなやつの手下じゃ。つまりじゃ、タル大砲の谷ではじゃな、タルではなく壁めがけて飛んでみるのも面白いぞ。こういうヒントをそのエレベーターアトランティックスのステージで教えてほしかったな。魚って言われてるエンガード。まあ話ができたら楽しかったわい。一人で喋っておった気もするかな。ディディとかドンキーとかこれ杖でぶん殴られた時にちょろっとセリフ言うだけで基本的に何もしてないからな。で、怒りのボスネッキー、怒りシリーズ、ジンガーが完全に左遷されたよな。ジンガーが左遷されてさ、そのあいつなんつったっけ、あのドラム缶、危なっ、2発も出してきやがって。いや、危な。3発なんかこいつ弾数増えるんだっけ。お、早い早い、めっちゃ当ててくるじゃん。踏めないのかなこれ。踏めないっぽいな。あー、でも倒した倒した。オッケー、楽勝だった。なんか色紫色でちょっとやばいよね。ゾンビ化した皮膚みたいな色してるような。で、キングクルーンの船、まあここラスボス戦なんだけれども、まあレベル5レベル6をクリアしていないから、次回のパートでレベル5レベル6の未回収、もうちょっとググるわ多分。ググって、まあボーナスステージ回収してからキングクルーン倒す
感じにしようかな。これキングクルーの船っていう風に出てるけども、単純にボス戦、ボス一ステージしかないからすぐボス戦になっちゃうから別に行く必要はなくて、まあどっか闇の入れでいっか。闇の入れでセーブして終えることにするかな。結構今回も長いことやってたからな、カットとか20分ぐらいしてると思うけど、そういうことでこの辺で終えるか。ヤッホーダーリー、今ゲームをセーブする大チャンスよ。でキス回避してセーブして終えよう。次回に続く。